なんかまあそれなりにいい対戦相手だなと、まあ、あの中野君は、まあ、まだまだな気するけども、最近ちょっと頑張ってるみたいだしね。でもそのパートナーの岡林君やね。岡林君って言ったらあの、まあ、レスロンではないけども表出たらダブルユージでね、ちょっと球に踏んだりして、まあ、彼の強さっていうのはもう一番よく分かってるんで、まあいい対戦相手だなと思いますわ。中野上、お前何回挑戦できるんだって。この会社は中野上に優しいよ、うん、ね、ジャケッツのやつだと組んでるくせに次は岡林っていうね、舐めてるよね。これがあいつのラストチャンスでしょ、うん、岡林めっちゃ楽しみです。日野さんにとってはその中上さんとは断ることに対戦するような感じもあるんですけど、日野さんからの中で中上さんなんかちょっとしつこいというか、なんかすごい、いやあのね、もうここまで来たらちょっと可愛らしいぐらいですよね、本当に。なんか親近感湧いてね、なんかあるたびに中野君は自分にやられてるから、で毎回毎回彼が自分に何かをやってのけるとかそんなわけじゃなくて、大体いつも自分にやられてね終わっちゃうっていう中野君がね、可愛くてしょうがない。その選手的にはちょっと中上選手の挑戦ちょっとやっぱり腑に落ちないというか、まあ、腑に落ちないことはないけど、何回もちゃんとそうやってチャンスもらえるってことは、うん、羨ましいっていうか、ね、まあ、他にこの会社には挑戦できる人がいないっていうことなのかなとは思います、うん、それでパートナーを変えれば挑戦できるってね、羨ましいよね本当に。この挑戦者チームはあまりまだタッグチームとしての実績はそれほどないんですけれども、脅威に感じるとしたらどの辺でしょう。岡林です。これ中野上が何かしなければ、うん、岡林に飲まれて俺たちが勝って終わりっていう何も残らない状況になると思ってます、うん、本当に何とかしないといけないんじゃないですかね。中野上は会社からの支援なんかもしれないですね、これ、うん、この3人のに周りこの3人で中野君がどこまで、ね、自分を残せるか、うん、なかなか難しいと思うけど、日野さんは岡林さんとベルトをかけて戦うって初めてですか。ベルトをかけて多分、それはレスラーじゃなくてってことでしょ。そうかな。あ、いや、あの対戦相手としては、うん、まあ、ベルトかけなくて、あ、まずあいつは初めてですか。初めて、相手は初っすね、うん、多分組んでベルトに挑戦したことは1回あったかな。じゃあ相手としては初めてなら、なおさら楽しみだ。これめちゃくちゃ楽しみですね。でももうね、プロレス界全体の中でも彼はやってて楽しい選手の一人なので、風間さん初めてになりますか。初めてになります、はい。同世代で同じ年に生まれたやつなんで、うん、昭和57年のやつなんで、うん、今まで昭和57年のやつとかとあんまり戦ってきたことないから、うん、で今回は初対決なんで、うん、本当に楽しみで負けれないですね。